今日はこの動画では Xiaomi ロボット掃除機後で清掃の再開機能を有効にする方法をご紹介します。例えばバッテリーがほとんど切れそうになったり、水タンクの補充やダストボックスの空にする必要があったりして、ロボットが清掃を停止した場合でも基本的に再開することができます。清掃の途中で一時停止した後に再開するかどうかの設定を調整できます。そのためには右上の3つの点をタップし、清掃再開オプションを見つけてください。この動画が役に立ったと思ったらぜひいいねとチャンネル登録をお願いします。また次の動画でお会いしましょう。